田空港に、こちら成田空港に着きました。僕まさかの初めての第一ターミナルですけど、暗いねー。コロナの影響かしら。今回はね、私まさかのジップエアーという JAL が提供してる、LCCA に乗るんですけど、荷物これいける？多分さ、測ってこなきゃいけなかったよね、本当はね。高橋さん。今日フライト取ったの誰ですか？私です。見て、私の名前。漢字。これ本当にいい人だったから乗れるけど、乗れない時あるよ。名前と姓は間違いじゃダメって言われてるじゃん。やばくない？なんで二人とも気づかなかったよ、ね、やばくない？誰なん本当に漢字。免税店や。免税店何も開いてません。さよなら。はい、というわけで飛行機になりとみました。フルフラットにもなるし、まあもちろんこのさ、テレビがないのとか、アメニティが何もないとかあるけど、別にそれで何ら問題ない。だから多分マツコとかでも全然乗れると思うし、これでよくない？普通になんか完璧じゃないと思っちゃった。しかも機体めっちゃ綺麗なんだよね。下手するとなんか普通の飛行機よりも全然綺麗。あ、これね、ヘビが出てきそうなのね、このスタイルね。女性パシフィックとかもそうですね。ほら、めっちゃ綺麗なの。とにかく機体が綺麗。びっくりするぐらい。今は飛行機が空いてるから、プライオリティレーンとか使えない。でも全然問題ないけど、空港も空いてるし。そこがなくなって、めちゃくちゃ混んでる中でっていうのはちょっとだけストレスかもしれないけど、とはいえ、費用対効果は高いので、僕はこっちで乗っても全然いいのかなと思いました。なのでジップエアーは一回乗ってみても皆さんいいと思いますよ。ちょっとね、引き止めるとかこれタイプだからすごい私は苦手なんだこれ。怖くない？もう揺れる気しかないじゃんってやつだからね。はい、今日も安定剤は飲んでおります。飛行機は動かないです。行ってまいります。よろしくお願いします。到着しました。ですね、まあ飛行機が空いてるのもあるし、日本の出国よりもタイの入国の人たちの方が慣れてるので、ハイランドパスとかいつもの入国よりもちょっと構成は多かったけど、全然なんかスムーズでした。なのでむしろいつもと同じぐらいじゃないね、うん、まあ空いてるのもあるけど、ただちょっとだけなんか飛行機が遠くに止められる感じ、要は一方通行でいろいろ2カ所ぐらい回らせるから、それがちょっと遠いかなぐらいだけど、まあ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 全然余裕って感じでした。うわすごい、何これ。はい、というわけでジャンボタクシーになりこみました。演歌のなんかすごいステージみたいな雰囲気です。ではこれに乗ってホテルに移動したいと思います。行ってきます。まもなく到着します。今日は違うホテルに泊まろうかなと思ったけど、もう本当にいつもの好きなホテルになってしまいましたね。はい、タイに到着しました。ホテルはですね、もう最近やってるけど、飛行隊ホテルっていうホテルなんですけど、この中庭がすごい好きなんですよ。曇ってた。この中庭の部分がすごい好きなので、僕らはこのホテルによく泊まってます。コスパもいいしね。なんかね、体感4シーズンズぐらいなのに1泊1万5000円弱、小さい部屋だと。スイートでも3万弱なので、すごくお買い得なホテルです。完璧。
私じゃなく深見おばさんがいろんなホテルのいろんな海外の朝ごはんを食べてるけど、スポーターホテルの朝食はベスト3に入るそうです。深見おばさん、深見おばさん撮ってた朝ごはん。分からへん。ヤングココナッツ、待って、いただきます。何撮ったの？クロワッサンとフレンチトーストとフルーツとで、ヤングココナッツ、ね、オムレット。これすごい面白かったよ。何それ？コーヒーハニーって言って、コーヒー豆の花を食べた蜂蜜の、コーヒー豆の食べた蜜蜂の蜂蜜。あ、ちょ、コーヒーの匂いする。そう、これを、蜂蜜は血糖値をゆっくり上げる効果があるので、お砂糖をコーヒーに入れるよりもすごくいいって長谷川は10回言ってました。おう、はい、プールに来ました。泊まり、ぬるい、足つかへん。髪の毛すごいことなってんの。どうなってんの？いや、もうマジすごい。はい、ようこそ。見たことあるこういうの。はい、防具のやつか。今日はボルドンフ・アストリデンというヒルトングループの中で一応ね、一番上のランクのホテルなんですって。だから、マリオットとかで言うと、リッツ・カールトンとか、エディションだね。で、パーク系で、ハイアット系で言うと、パークハイアット的なね。はい、まずはこちら。これ、いけてるね、この重機。これね、透明の方が良かったと思う。はい、こんな感じのミニバーです。これとか、揚げだね。なんかセンスよくない？ミニバー高いのかな？コンプメンタリーかな？コンプメンタリーでございません。で、お部屋の中は、一応ですね、キングベッドデラックスルームっていうお部屋ですね。だから上から2番目に広いてあるところ、1番目にペントハウスがあって、その間にスイートがあって、もう1個あったんですけど、なんか広めの部屋とかを深見ちゃんは選びがちなんですが、私は別になんかいい具合でいいかなと思ったから、この部屋にしました。ただ荷物置く場所がちょっと少なくってね。ビューが完璧よ、見て、抜け。ねえ、一人で滞在になってる。見て。あ、奥にあった。ごめんなさい。まずこの最初クローゼットに置くね。壊した今。ここに荷物置いて、サイド枕。これね、フォーシーズンと同じブランドだもん。ほら、ボッカテイ。フォーシーズンホテルもね、これなんかパール生地なんだけど、外側がこのなんていうの、さらっとしたベルベットっぽい薄い生地になってるから、すごいいいやつなんです。で、かみちゃんがフォーシーズンのどこだっけ、なんかイスタンブールのフォーシーズンって買ってました。こっちはハードドライヤーとかね。あとね、みんな知らないんだけど、だいたいいいホテルってね、シューズ社員サービスってやつがやってるの。これ書いてあって、これはね、大体のホテルが、いいホテルはタダで、深見ちゃんに教えてもらったスタイリストボール。For complimentary service。だから、込みでサービスで、Please place your shoes in the bathroom back. For ready conducted assistant using the bottom of your room. お部屋の前にポンと置いといて、やっとくと、朝までに靴磨きしといてあげるよっていうサービスは、結構あるんですよ。だから、ブーツとか履いてきた時は、いつも深見ちゃんに出せって言われて出したりします。はい、お風呂はこんな感じですね。で、私的には水回りは完璧にすぎなんですけど、別にフェラガモが嫌いなわけじゃないけど、スキンケアブランドじゃない、なんかアメニティってもったいないなとはちょっと思っちゃう。これもね、水圧チェックしとく。水圧チェックしとく、うん、それなんか YouTuber みたいな。おもろ。水圧いきます。待て、
5つ星中3ぐらい。これレインシャワーだからあっちの普通のシャワー見てほしい。シャワーは強いね。ああ、まあまあ強い。でもまあ4かな、うん、5段階中4って感じ。はい、以上になります。皆さんホテル選びの参考にしてみてください。さよなら。ここはエラワンっていう寺院なんですけど、多分僕も深見ちゃんもね、コロナ前は毎年お参り来てたし、コロナになる直前も来ました。なんかね、なんか商売とか恋愛とか普通に神様のなんかをお祈りして聞く系なんだけど、本当に私たちがちょっと参りして効果を感じた寺院なので、毎年来れる時は来るようにしてます。4つの顔の神様がそれぞれをなんか御利益あるみたいな感じだから、4方向からお参りするんだって。だからお花を4つ買って、お線香も4つ分買ってこうお参りしていくってスタイルです。行ってきます。はい、120バーツぐらいでこんな感じのお守りセット、さっき言った通り4つの顔があるから4本4セットで、線香も1、4、6、8、12本だから3本ずつ4方向にお参りします。行きます。食事中もずっと何してるんですか、ひろみさん。ポーカー。今いいところなのにこれだけやらせて。競技が良くてみんなに褒められるね。うん、相手に迷惑かかっちゃう。オンライン対戦だからやめた。一緒に食べてる私たちには何、オンラインの皆さんの気遣いはすごい。今王様のブラッチ風にブランコ、いいつかないで、おいしい。ダメだ。何回目、何回目、8回目ぐらい。本当に美味しい。ニンニクとブラックペッパーが効いてて、そのこのね、ペッパーはこういう感じのブラックペッパー、見て、生ブラックペッパー。続いて初めて頼んでみたマンゴータンゴーのウーロンティー with マンゴー and パッションフルーツ。だからちょっと飲んでみて、これ どんな味か。寒くない、ちょっと一瞬飲んで、味だけ飲んで。寒い、分かった、味だけ飲んで。味の表現が分かんないの。ウーロン茶にパッションフルーツの風味をした感じ。続いてはアロハマンゴー、なんでかアロハタンゴー。フレッシュなマンゴーにタピオカとココナッツミルクが入っています。いただきます。食レポお願いします。いただきます。見た目は白くて黄色いです。当たり前のことしか言わない夕方の情報番組に出てくるお勉強姉さんのレポートをしたいと思います。うん、ココナッツミルクだけだとすごいさ、ちょっとなんていうの、くどい感じがあるけど、このマンゴーの爽やかさとマッチされてすごくアロハのお味になったな。そしていきます。シグネイちゃん、マンゴースティッキーライスって言って、フレッシュのマンゴーと一緒にもち米をココナッツミルクで甘く煮たやつを一緒に食べるんです。まずはマンゴーだけでいこうかな。はい、というわけでみんな大好きセフォラにやってきました。ブレンド
プレゼント企画、ね、視聴者プレゼント、視聴者プレゼントやりたいと思います。基本的にはさ、これニューヨークじゃないわ、アメリカのものだからニューヨークとか LA でよく行ってたんですが、アジアはなぜかね、タイとかね、香港にはあるんです。日本にはないんで撤退しちゃったんだって、昔2010年ぐらいに。だから日本で買えないものをみんなにプレゼントしたりしたいと思います。じゃあ探します。はい、まずはこれね、セフォラオリジナルなの。セフォラとリアーナがコラボして作ったのがこのフェンティビューティーっていうブランドなんです。なのでフェンティビューティーは日本にもないし、しかもファンデーションが最初にローンチしたんだけど、一番最初から40色ぐらい、特にこの肌が黒い方の中でも、黒人の方でも肌のレンジっていろいろあって、赤みだったり茶みだったり、そういう人たち向けにこれぐらいのなんかダイバーシティの走りというか、どんな肌の色にでも合うみたいな商品を作ったのが初めてのブランドです。1,2,3,4、いっぱい種類あるの。ドクタージャルトで好きなのはこのシカアンプル、これ結構僕が使ってみてよかったので入れてみます。これめっちゃ好きなの。なんかこれ有名じゃない？外国のクレンジングパームってどんな感じなんだろうね。ちょっと入れてみるわ。これもしかすると自分で使うかもね。アイポッドプロ。いいよしな。